捕まえた。動かないで。私の質問にだけ答えて。余計なこと話したら、私何するかわかんないよ。止まったね。いい子。じゃあ質問するね。私、お洗濯してくるから、お部屋で待っててねって、言ったよね。なのにどこに行こうとしてたの？トイレなら逆方向だよね。あそこのドアだもん。ここまで来る必要ないよね。ここから先は絶対行っちゃダメ。2階から出ちゃダメって、散々言いつけてたよね。どうしてここまで来たの？お腹すいた？本当に？ご飯はさっき食べたよね。もしかして足りなかった？なら私が持って行ってあげるからっていつも言ってるよね。遠慮しなくてもいいんだよ。君のためならいつでも作ってあげるから。わかった？うん、約束。あのさ、私の勘違いだったら本当にごめんなさいなんだけどさ。嘘、ついてない？私に。さっき私が部屋から出るとき、まだお菓子入れの中いっぱいあったよね。私の帰りが遅くなっても君が困らないようにって置いてあるあのお菓子入れ。デザートならあそこから食べればいいはず。ねえ、嘘ついたよね。嘘ついて、言いつけ破ったってことは、もしかして逃げようとしてた？違う？そっか。ならよかった。じゃあ聞くけど、どうしてそんなに震えているの？寒いから？そっか。気づいてあげられなくてごめんね。なら、私がぎゅーってして温めてあげる。それでもまだ寒いなら、お布団私が持って行ってあげる。だからお部屋戻ろっか。ほら、一緒に行こう。ねえ、行こうってば。動こうとしないってことは、やっぱり逃げようとしてたんでしょう。どうなの？はっきり言って。ちゃんと言葉にしてくれないとわかんないよ。答えて。そっか。ねえ、どうして？どうしてなの？私のこと嫌いになっちゃったの？私だけの片思いなの？なんで？なんで？裏切らないって言ったよね。ねえ、なんで？ちゃんと言い聞かせてたじゃない。どうして？いい子にしてたじゃない。なんで私のこと嫌いになっちゃった？君だけなのに。私は君以外望んでないのに。どうして君は私を見放そうとするの？違う？だよね。そうだよね。あなたが告白してきたんだもんね。あなたが好きって言ったんだもんね。君が私のこと嫌いになるわけないもんね。こんなに尽くしてるのに。こんなに思ってるのに。こんなに愛してるのに、絶対に話さないから。絶対に。あなたのこと愛してるから、これまでも、これからも、ずーっと。君も私のこと愛してるよね。こんなに慕ってくれている彼女がいて幸せでしょ？なんで黙ってるの？答えて。そうだよね。私のこと大好きだもんね。私の作ったご飯を食べて、私の用意したお布団で寝て、私と一つになって。君の本能、全部私で満たしてる。これって、相思相愛だよね。じゃあさ、どうして逃げようとしたの？どうして私を裏切ろうとしたの？たまには外に行きたい？どうして？私から離れたいの？そういうわけじゃない。ならなおさらなんで外に行きたいの？ここにいれば生活に困らないじゃん。ご飯もお風呂も欲しいものも全部満たしてあげてる。行く必要なんてなくない？自由が欲しい？だから自由じゃん。何でも買ってあげるし、何でもしてあげてる。何不自由ない生活じゃない。もう叶ってるよ。ああ、わかった。魔が差しちゃったんだ。私の愛、確かめたくなっちゃったんだよね。愛されてる実感が欲しかったんだ。こうして引き止めてくれるか、気になっちゃったんだ。かわいい。かわいい君大好き。でも悪い子にはお仕置きしなくちゃ、だよね。もしかして、お仕置きされたくて、逃げようとしたの？いけないんだ。でもそういうことされたいんだったら、他のいたずらにしてよ。逃げようとするのはやりすぎだよ。可愛くない。君が言ってくれたらいつでもしてあげる。けど今日はお遊びじゃなくて、本当のお仕置き。やっていいことと悪いことの線引きはちゃんとしないと。首、触るね。動かないで。暴れても苦しくなるだけだよ。息できなくて苦しい。苦しいよね。痛いよね。私も苦しいよ。でもこれは必要なことだから。君が悪いんだよ。私を傷つけたんだから、君も傷つけて、お揃いにしなくちゃ。よく耐えたね。よしよし。辛かったね。涙目でハーハー言ってる君。かわいい。大好き。うん。ごめんなさい言えて偉いね。なでなで。君のけなげな態度に免じて、今回は許してあげる。これで覚えたでしょ？やっちゃダメなこと。次やったらベッドに縛るから。だからお仕置きされたいんなら、もっと可愛いいたずらにしてね。他のことなら首絞めたりなんてしないで、もっと優しいお仕置きにしてあげるから。ああ、でも首絞められたいからってまたやったらダメだよ。そうだなぁ。また首絞められたくなったら、私の首にキスして。そしたらやってあげる。首にキスがしてほしい時の合図ね。うん、約束。また一個、約束覚えたね。じゃあお部屋戻ろっか。できる？うん、いい子。じゃあ仲直りのあれ、やろっか。約束ちゃんと覚えてるよね。はい、キュー。次は？そう。ほっぺくっつけて。最後は？いい子。偉いね。ぎゅーして、ほっぺすりすりして、チュー。よくできたね。よしよし。もう離さないからね。ずーっと二人で一緒に暮らそうね。愛してる。